動きます。黄色い線の内側をお通りください。列車動きます。3番ホームに赤池方面豊田市行きが参ります。黄色い線までお下がりください。寝そべりじゃんけん。最初はダイヤ、じゃんけん、ポン。一緒に潜ってみる？大丈夫。手をつないであげるから。